はい、皆さんお元気ですか。ブラジルはサンパウロ在住ギタリスト金田昌司でございます。皆さんいかがお過ごしでしょうか。はい、大変サボっておりました。めちゃくちゃサボってました。まあ言い訳させてもらうとですね、今、レコーディングの方させてもらっててですね、まあ、忙しかったという感じです。はい、まあそれは言い訳ではないんですけど、すごい、サボっておりました。すみません。はい、そうですね、最近のサンパウロ寒くなってきてますね。まあ、6月なんでもう冬の始まりといいますか、もう始まってるのか、先々週ぐらいに1回5度か4度ぐらいになった日がありまして、めちゃくちゃ寒かったです。はい、まあそれはさておきですね、ここで重大発表があります。はい、明日の飛行機でですね、僕しばらく日本に戻ることになりまして、まあ1年ぐらいは日本にいる感じになります。はい、なので皆さんよろしくお願いします。13年ぶりに日本に、活動拠点を移すといいますか、そうですね、まあ、何回か日本には一時帰国では、帰ったりしてたんですけど、まあ、活動の場を移すというのは13年ぶりになります。はい、僕は2009年にブラジルに来たので、そうですね、13年ぶりですね。まあ、理由としてではですね、まあ13年ブラジルでいろいろ活動させてもらってたんですけど、もう少し活動の場をですね、こう広げたいなと前々から思っておりまして、まあ、本当はですね2020年にですね一度まあ日本に戻ろうかなと思ってたんですけど、ちょっとコロナになってしまいまして、まあ、それがちょっとあって、ね、できなくなったので、まあ、ちょっと先延ばしになったんですけど、明日の、飛行機で日本に帰ります。はい、今日はですね6月15日なんで、明日の16日の便ですね。はい、なのでいろいろ準備とかも、やっておりまして、まあ、なんせねちょっと荷物が多いんですが、まあ、日用品とかそういうもんじゃなくてですか、楽器がちょっと多くてですね、機材ですね、まあ、それのちょっと梱包で手間取っておるという感じでございます。はい、なので皆さん、僕が、日本に、行った際にはぜひとも仲良くしてもらえたらいいかなと思います。はい、よろしくお願いします。まあ、今後はね、もう少しアップの頻度を上げていこうかなと思ってるので、そちらもまたよろしくお願いします。はい、冒頭でですね、今レコーディングやってると、言ってたんですけど、2枚ブラジルで、レコーディングをしております。1枚目の方はですね、ソロギターですね、まあ、ガットギターと、アコギと、エレキがちょっと、入った感じのアルバムになっております。まあ、そちらの方が全部録音取り終えてるんですよね。2枚目の方がですね、グループで、録音してるやつで、ギターとサックスと、チェロとパーカッション、ウッドベースとドラムという6人編成ですね、の、アルバムになってます。ただまあちょっとこっちね方はですね、ちょっと時間がなくて、4曲しかちょっと撮ることができなかったんですね。なので、また年末か、まあ、ちょっと僕考えてるのは、まあ、10月後半とか11月ぐらいにね、ちょっとそれを、締めにまた戻ってくるかもしれないです。ブラジルですね。はい、まあ、そんな感じで最近の近況といいますか、ね、ブラジルサンパウロにいる変なやつも消えて迷ったなってみんな思ってたかもしれないですけど、大丈夫です。まだしぶとくしつこくやっておりますので、皆さん今後ともよろしくお願いします。はい、そんな感じでですね、とりあえず今回は、重大発表、まあ、そんな重大でもないんですけどね、はい、まあ、それを、報告させてもらいました。はい、もしよかったらチャンネル登録よろしくお願いします。はい、その他にですね、概要欄に、このインスタグラム、ツイッター、といろいろありますので、そちらもチェックしてもらえたらいいかなと思います。はい、そんな感じで皆さんまたお会いしましょう。多分次、アップするときは多分日本からアップすることになると思います。はい、ではそんな感じでまたお会いしましょう。